タンパク質拡散酵素のテキストデータを自然言語処理する仕事ということで、吉田泰久が発表します。よろしくお願いします。今日の話す内容なんですが、最初に簡単に自己紹介をして、自然言語処理というものはどういうものかについて軽く説明します。で、その具体的な仕事として辞書作りというやつなんですが、それについて説明して、でそういう辞書があるとどういうことができるかということについて説明します。で最後に、まあ、そういう仕事を DBC レスでやってて、僕は良かったなと感じたことをいくつか挙げたいなと思います。最初に自己紹介です。吉田泰久と申します。でネットとかの ID は小616に ID で活動していたりします。今は筑波にいて、今度の4月から、奈良の奈良先端技術なんちゃら大学というところに行っています。で、専門は自然言語処理とか機械学習で、まあ、これがどういったものかっていうのは後で説明するんですが、まあ、バイオ系の知識とかは、まあ、中学校で止まっているので、まあ、そういう知識がない人でも、バイトとか大丈夫ですっていう感じです。DBCS には、2009年の4月から、いまして、で今度の3月で1年間くらいお世話になっているということになります。あと個人的な活動として、統計処理言語の R っていうのがあるんですが、それの勉強会を作る R っていうのを、やっていったりします。で、自然言語処理とはどういうことかっていうことをちょっと説明しておきます。で、ウィキペディアとかで見るとなんかいろいろ出てくるんですけど、まあ簡単に言うと、人間が喋る言葉をコンピューターが理解しやすいように変換したりとか、まあ、コンピューターが、まあ、そんなことを理解できるようにこうどうにかしようみたいな感じが、まあ、大まかな説明です。まあ、なんかそういう説明より具体的な例を見た方が分かりやすいかなと思うので、いくつか例を挙げてみました。例えば、スモモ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 モというふうに入れると、スモモとモとモモとモと桃とのと打ちというふうにこういうふうに分かち書きをしてくれるというふうな、ミキャブというものがあるんですが、まあ、そういったものとか、使っている人もいるかと思うんですけど、機械翻訳やってたりとか、スペルをミスしたらそれを指摘してくれる、スペルチェッカーだとか、日本語入力システムみたいなものが自然言語処理の応用、です。でそういう自然言語処理の技術 と、DBCLS が、どういう関係にあるかというところについてちょっと説明します。ライフサイエンス分野には、先ほどから説明がありましたように、自然言語のリソースが、溢れています。他の分野だとこういう例はあんまりないらしくて、そうですね、数学とか物理とか、なんか人文系とかいろいろあるんですけど、こういうふうに、自然言語のリソースが溢れているというのはあまりないです。まあ、だから、それのおかげで、バイオ自然言語処理みたいなそういう一分野ができるくらいに、あるらしいです。で、まあ、具体的にどういうリソースがあるかっていうのを、見てみると、NCBL がやっているようなパブメドとかオムニムとかは有名な例だと思うんですけど、統合データベースセンターだと、タンパク質拡散酵素、これ出したんですけど、の全文検索だとか、研究報告書の全文検索、あとは学会用紙の統合検索などなど、さまざまな自然言語のリソース を検索できるようになっています。で、他にもバイオ系のデータベースとかあると思うんですけど、そういうバイオ系のデータベースと自然言語のリソース、どういう違いがあるかっていうところにちょっと、見ていきたいと思います。バイオ系のデータベース、例えば、アントレジーみたいなものがあると思うんですが、まあ、そういうものは、配列とか発言とかスニップとかを、が中身です。で他のデータベースへのリンクも豊富で、構造が整っているので割と使いやすい。一方で自然言語のリソース、例えばパブメドみたいなのがありますけど、その中身は、文献で、他のデータベースの文献は貧弱で構造も整っていないので、いっぱいある割に使いづらいというふうな問題点があります。で、その他にも自然言語リソースを使うの困難というものはいろいろあります。先ほどのそのなんちゃらで例がありましたけど、ああいうふうな分かち書きをしようと思った時に、例えばタンパク質を何々しますみたいな文章があった時に、さっきの見かけみたいなのにかけてみると、タンパク質がタンパク質に分かれてしまって、ちょっとそこは分けないのほしいなというところで、分けてしまうみたいな問題があったりします。例えば、次にタンパク質と遺伝子と化合物の間でどういう相互作用があるかっていうのを文献のデータから見たいというときに、何とかが何々に何々するみたいな、文章の係受けの関係ですね、まあ、専門用語を使うと係受け解析っていうんですが、まあ、そういうものが、よく失敗するっていうふうな問題点などもあります。で、他にも、困難な例がありまして、この PDS っていう名前なんだけど、違うものの2つがある。
同じ名前なんだけど違うものっていう風なものがあったりします。あと逆に、同じものなんだけど、書き方のバリエーション揺らぎがあって、NHB3 っていうのに3種類くらい、書き方があるという風な問題点もあって、実際に自然言語の処理をしようとすると、こういう風な問題にはぶち当たっていきます。まあ、自然言語はもっと曖昧性というものと常に対峙して、それをどうにかしないといけないというふうな問題があります。はい、で自然言語処理の概要はこんな感じです。で、次から僕が DBCS でやっていた具体的な仕事である辞書作りについて話したいと思います。で、ここで辞書っていうのはなんかこういうふうに広辞苑みたいになんとかなんとかであるみたいな言葉の定義を書いてあるような辞書ではなくて、こういう専門用語が1行1個みたいに並んでいるような集合のことを言います。で、僕はこのライフサイエンス分野における専門用語の辞書を作るっていうことをやっていました。なんで辞書を作るのかっていう話なんですが、先ほどから言っています、自然言語処理の技術において辞書というのは非常に重要な基盤のリソースになります。例えば、辞書にないような道語っていうのは、三毛文みたいな、分かち書きをしてくれる、アプリケーションに選んでいると分かち書きを失敗する可能性が非常に高いというふうな問題があります。で、辞書に追加してあげるとそういう分かち書きもきちんとしてくれるということで、まあ、こういう分かち書きみたいなことを、精度をちゃんと保って、やろうと思うとそういう辞書の管理というものが非常に重要になってきます。で、機械翻訳とか日本語入力とか、スペルチェッカーみたいな応用例を話しましたが、そういう応用例っていうのはそういう分かち書きみたいな基礎技術が、しっかり整備されているというふうな前提で、なされています。だからそこの下が崩れると上もガラガラ崩れてしまうというふうな感じです。で、英語はまあそれなりにリソースとかも あるんですが、日本語リソースは英語に比べるとまだまだ貧弱だなというふうなのが現状です。で、DBCS ではその日本語リソースに力を入れています。その辞書に、追加する専門用語をどういうふうに選んでくるかっていうところなんですけど、まあ、ナイーブな、やり方として専門用語は名詞が連続しているものが多いので、論文中から、名詞が連続しているものを取ってくればいいんじゃないかというふうな、考え方で最初やろうとします。で、で、まあ、例えばなんか転写因子とか分裂酵母とか、まあ、そういうふうな、専門用語は、うまく取ってこれるんですけど、図1の A とかページ53とか表1みたいな全然専門用語じゃねえじゃんっていうふうな、単語もいっぱい引っかかってきてしまいます。で、まあ表なんとかから始まる単語はこう取り除くみたいな、正規表現とかで、弾いてあげるようにすればいいじゃんっていうふうな考え方だったんですけど、実際にやってみるとこの例外が非常に多くて、これをルールベースでやっていると対応しきれないっていうのが、実際作業をやってみて、分かったことでした。で、今回僕が取ったアプローチとしては、既存の辞書、今ある辞書から専門用語がどういう特徴を持っているかっていうのを学習させて、それゆえに分類してもらおうっていうふうな考え方で、辞書の自動構築っていうことをやりました。で、既存の辞書どういうものがあるかっていう と、京大の金子先生が中心に作られているライフサイエンス辞書であるとか、NLM ナショナルライブラリーオブメディスンっていうところが作っている UMLS っていう医学系の辞書などを、元に使いました。今これとこれがあるんですが、これだけでは、まあ絶対数的に足りないっていうのと、新しい用語がどんどん登場してくるっていうことで、まあ、自動的に、文献が与えられたらそこから専門用語を取ってくるみたいなことを、やろうというのが、まあ、モチベーションでした。で、学習させるって言ってるんですけど、この中でこの機械学習とかで聞いたことある人ってどれくらいいますか？なるほど、ありがとうございます。知らない方の方に、説明しますと、データから規則や性質などを自動的に取得してそれを使って分類するというものです。まあ、具体的に言った方が分かりやすいと思うので、応用例を説明しますと、例えばメールで使われているようなスパムフィルターとか DNA 配列の分類、あるいは医療診断のようなところまで使われていて、まあ、生活のいろんなところで使われているというようなところです。どういう時
に使うよく使われるかっていうと、人でルールを記述するコストがすごいかかるとか、そもそもルールを記述しきれないっていう風な時によく使われます。で、まあ、こういう例って今の自社構築の時にも当てはまるかなというところなので、この機械学習を使って自社の自動構築っていうところに挑戦しました。使った手法はパーセプト論と呼ばれるもので、実際はもうちょっと、もうちょい高度なやつなんですけど、まあ、基本的な考え方はこんな感じです。ここに1とマイナス1っていうふうな、データがこの二次元空間上に与えられたときに、こいつらを分類してくれるような直線1本をバシッと決めてあげようっていうふうな、まあ、考え方です。で、画面上直線を決めてあげるんだから、この A たす BX プラス CY のこの ABC っていう係数をうまい具合に決めてあげればいいじゃないっていうのが、まあ、パーセプト論のアルゴリズムがやってくれることです。で、まあ、直線だけで区切れない場合はどうするのかっていう話なんですけど、まあ、入力のデータを少し工夫することによってこういう非線形な、なんですかね、まあ、SPM じゃなくて、まあ、決定境界みたいなのを決めてくれるっていうのが、パーセプト論の、まあ、使い勝手のいいところです。で、まあ、このパーセプト論を使って実際に、そのタンパク質拡散コースのデータから専門用語の候補を抽出した例が、あ、すみません、これじゃない、スラットですね。これ今実数軸のやつ、数値データなんですけど、今扱いたいのはテキストデータなんで、これをどうやってその数値に変換するのかっていうのをちょっと説明したいと思います。まず最初にこういう文章が与えられたときに、ミキャブとかを使って、分かち書きをします。で、分かち書きをしたときに、単語の ID にそれぞれまず配合付けさせて、禁止のところにも ID を付けさせる。で、そうすると、111みたいな感じでこう数値データにすることができます。で、あとは注目している単語の長さとかそういうものをパーセプト論に、加わせて専門用語かどうかを判定するというような、流れになっています。で、結果がこんな感じでして、 見えますか。結果はこんな感じでして、どうなのっていう風なものもあるかもしれないんですが、まあ、なんか割と綺麗に取れているんじゃないかなという感じです。こっちにもあるんですけど、この右側に並んでいるスコアはパーセプト論が対するスコアで、0より大きかったら専門用語に分類されていて、0より離れているほど専門用語の度合いが強いみたいな解釈をしてもらえれば良いかなと思います。で、ここではその上位のやつを取ってきたという感じですね。ということで、この専門用語の辞書を、作ります。今これによってある程度そのミキャブの分かち書きが、見せてしまうというふうなものを防ぐことができるようになったりするというのはいいではあるんですけど、まあ、その他でその辞書があるとこういうものができるよっていう例を、いくつか作ったので、それの紹介をしたいと思います。で、1つ目は、専門用語の特徴語抽出というやつを作りました。今動いてるんですけど、ツイートでもしておいてください。タンパク質拡散コースという、専門雑誌がありまして、それが1985年から2006年まで、大体20年分くらいあります。で、その20年分くらいの、テキストで、その各年ごとに特徴的だった単語を、タブクラウドで表示しているというふうな例になっています。なんかこんな感じですね。まあ、あとは投げたので見てください。がついた。あ、すみません。今投げた。で、これの辞書っていうのは、そのテキストが投げられるときに専門用語がどこにあるかっていうのは、その辞書がないとわからないので、その辞書ができたから、まあ、こういうのができたっていうのもあります。で、こういうのができると、その分野の入り下りみたいなのがわかるので、まあ、わかるかなと思って作りました。で、指標はなんかどういうのを使っているかっていうと、まあ、情報検索とかで有名な D5DF と呼ばれる指標を使います。本当は違うんですが、まあ、大体アイディアは似たような感じです。基本的なアイディアとしては、単語の出現回数が多ければ、まあ、それは重要だろう。でもそれだけだと、著者はみたいなやつが、論文の、
テキストだと登場回数が多いので、そういうどのドキュメントにも出てくるような単語は重要度を割り引いてあげようというふうな考え方です。ですとこういうものができる。まあこれだと格言ごとのこう推移みたいなのが分かるんだけど、まあ、例えばなんかこういう単語一つに注目して、盛り上がりが格言でどうなっているのかなっていうのを知りたいなと僕は思ったので、作りました。この例だと格内リセプターっていう単語に注目したときに1985年から2006年まで、この格内リセプターっていう単語が論文の中で、登場した回数の推移をグラフで表しているというものです。この例だと1995年くらいから多少年でばらつきはあるものの1995年から盛り上がっているのかなというのがなんとなく傾向がつかめるかなと思います。であと下の方にもう一個タグクラウドがありまして、これは格内リセプターと狂気している単語を、表しています。狂気しているというのは格内リセプターという単語が現れるときに例えばビタミン結合も一緒に現れるというふうな単語です。これはコサインメリットっていう尺度を使って、表しています。で、まあなんとかっていう単語とこれが一緒に出てきているみたいな、単語とかが分かれば、例えば卒研の4年生とかが、研究室とかに入って、その自分の分野を知りたいというときにその関連する単語とかが分かるとこう勉強しやすいというか調べやすくなるかなというふうな、イメージで作りました。で、ライフサイエンスの分野で、まあ、こういうのを作ったんですけど、なんかこの分野はなんか割といいかなというふうな感じ自分で思っているので、その出席言語の分野で自分でちょっと作ってみたいなというふうな感じです。で、ちょっとまとめなくていって、辞書が整備されると、分かち書きのミスなどが減るので、自然言語処理の、まあ、下から上までの精度が良くなるということが、まず利点として一つあります。で、辞書が整備されるとテキスト中の専門用語を取ってくることができるようになるので、トレンドや、ある単語の表記語を見つけるということが可能になりますというふうな感じです。で、仕事内容はまあこんな感じで、最後に、まあ、DBCLS で僕はそういう仕事をやってたんですが、こういう仕事をやってた時に、まあ、僕が感じた DBCLS で働くことのメリットについて話したいと思います。で、一つ目は、つながりができるということかなと思いました。学部の3、4年生くらいになってくると、こう研究室に配属して、研究室の中で、まあ、いろいろなんかご飯に行ったりとか、なんか会話をするんだけど、研究室の外となかなか、つながりができないっていうふうなことがあるかなと思うんですが、まあ、DBCS みたいなところでバイトをしてると、まあ、いろいろな大学の人が来ているので、自分の研究室以外の人とつながりができるっていうのは割と大きいです。であと自分の専門分野以外での知り合いができるというのも大きいです。まあ、生物のウェットの人とか、ドライの人とか、情報系の人とか、まあ、いろいろいらっしゃいます。で、まあ、そういう自分の専門分野以外の人に、自分の専門分野のことを、教えるというのもすごい勉強になって、自分の理解が深まるというのも、ここでバイトを教えてよかったかなと思うことの一つです。で、メリットの二つ目としては、バイトをしていることと勉強していることがなんか一緒な感じ、であるっていうのがいいことかなと思いました。なんか普通のバイトだと何々とこの仕事をいつまでに、やっといてみたいな感じで仕事を投げられると思うんですけど、 DBCLS だとそういうことはほとんどなくて、僕だとそこの人に座っておられる中田さんと相談をしながら、自分の興味のあることを自分のペースで進めれたっていうのはすごい良いことだなと思いました。で、横山君も言ってたと思うんですが、僕もその入った4月くらいから自然言語処理とかのことを勉強し始めて、あのプログラムとかで C++を、もうポイントとかも分かんない状態から始めて、まあ、ちょこちょこと書けるようになってきたというのがあります。まあ、バイトをしながら、まあ、そういう技術のこととかも覚えれたっていうのはすごい良かったかなと思います。まあ、逆に、まあ、向かないかもっていう人は、まあ、なんか言われたこと仕事をやる方が楽だからみたいな感じの人は、まあ、あんまり向かないかもしれません。ということで、自然言語処理ってどういうことなのかっていうことと、僕がやった辞書作りとそれがあるとできる応用例、あとは DBCS で働くメリットということについて話しました。以上で僕の発表を終わりです。ご視聴ありがとうございました。